皆さんこんにちは。東京土建狛江支部です。東京土建では例年子ども木工教室を開催していますが、昨年に引き続き新型コロナウイルス対策で6月12日日曜日オンラインでの木工教室を開催します。今回は YouTube 配信での木工教室を開催します。ものづくりの楽しさをぜひご家族で体験してみてください。ということで今回の制作するものはスライド式本立てです。この動画をもとに頑張って作ってみてください。作業が早い場合は途中で動画を止めながらついてきてください。それでは早速制作していきましょう。はい、まずは事前配送してあると思います工作用キットの内容を確認していきましょう。まず材木の紹介です。6点、細いやつと太いやつ2つ、あと四角いのが3つ以上になります。あとは道具です。ハンマー、釘は15本入ってて10本使います。5本は予備です。間違えた時とかに新しい釘を使ってください。これらをなくさないように気をつけてください。はい、じゃあ作っていきます。まずは釘を打たずに全部組み立ててみましょう。これが下側になります。あとこれもう一つが横向きになります。これをすると真ん中のスライドが入らないので気をつけましょう。最終的にこんな形になります。今はまだ釘は打ってない状態です。これでまず背中の方から固定していきたいと思います。このように立つような感じにこう置いてもらって、どちらからでもいいので固定していきます。すごい難しい。気をつけて。これ超むずい。これね、いきなり当たりきりだよ。これ超むずい。いや、本当難しい。2本こっち側に留めて、もう2本こっちにも留めていきましょう。片方止まっちゃうと固定できますけど、大変な時は本棚なので本とかで固定して、もしくはお母さんお父さんにも押さえておいてもらって打ちましょう。端っこに打たなきゃいけないけど、端っこの方を打つと割れるので気をつけてください。声が聞こえる。はい、次は底を組み立てていくのですが、四角いやつを先にはめて、細いやつと太いやつをはめていきましょう。で、こっちに1本、こっちに2本、1本、2本打っていきましょう。
い方の外側から止めた方がいいです。はい、これで完成になります。真ん中はスライドなんですが、ちょっと渋かったりしますね。ちょっと渋いかもしれないけど、これちょっと動かしてスキンコーンを入れていきましょう。ちょっと動きがスムーズじゃないみたいなので、そういう時は横の背中の板をちょっと上の方に上げてここの隙間をできるようにしてあげると、スムーズになる。なってませんでもだいぶスムーズになりますね。はい、それでは実際に本を入れて試してみましょう。こんな感じですかね。こうちょっと真ん中のやつがブックエンドっていうやつになって、こう端っこに寄せた時に本が倒れるっていうシステムになっているようですね。それ以外の時は端っこに寄せてもいいし、真ん中でもいいし、ご自由にどうぞ。そんな感じです。どうですか？いいと思います。これで木工キット制作動画は終了になります。皆さん実際に作ってみていかがでしたでしょうか。感想などアンケートの記載、ぜひご協力お願いします。これからもいろんな取り組みをしていきますので、ぜひよろしくお願いします。よろしくお願いします。皆さんこんにちは。東京土建狛江州のごめんなさい、間違えました。材料と工具の確認。すみません。ハンマー、釘は15本入ってて10本だけ使います。5本は予備でこれからもいろんな取り組みをしていきますので、ぜひよろしくお願いします。これで木工キット制作動画は終了になります。皆さん実際に作ってみていかがでしたでしょうか。これで木工キット制作動画は終了になります。皆さん実際に作ってみていかがでしたでしょうか。感想などアンケートの記載、ぜひご協力